こんにちは。仕事に役立つ文房具のセレクトショップ店の仕事道具店です。今日はイベント出店に向けて DIY してるシーンと雑談のゆるい動画です。今週末9月17日に文具マーケットというあの文房具のねイベントに出店します。当店イベント出店初めてなんですけど、そこでね使う重機とかディスプレイをね作ったり考えたりしようかなと思って、とりあえずお店の近くのホームセンターにやってきて考えてます。一応ねこんな感じにしたいなっていうのは考えてから行ったんですけど、ちょっとホームセンター行ってかなり悩んで時間を潰しました。でその後セリアも寄ってお買い物完了です。ではお店に戻って作業していきます。ちなみに今回買ったのは100均で買った折りたたみの箱と、あとこの辺はお店にあった重機の余りと、これホームセンターで買った簡易的な棚です。であとはヤスリと紙粘土と磁石と紐と木材とかですかね。はい、では作っていきます。まずはお店に余っていた有効ボードを半分にカットしていきます。薄いので手作業でノコギリでカットしていきます。 DIY の様子がちょっと動画が長いので、せっかくならなんか雑談してみようかなと思って今マイクの前にいるんですが、何を話そうかなと悩んでおります。そういえば10月で実店舗がね2周年、3年目に入るので、そうですね、文房具屋さんを始めていろいろ感じたこととか、あとなんか私も文房具屋やりたいんですってDM とかねお手紙とかもらうことがあって、それに対してこう特に何もアンサーを返してなかったので、ポツポツと思うことを喋っていこうかなと思います。まずは実店舗のね文房具屋さんを2年やってきて、良かったことと、これは想定外だったなっていうことを1点ずつぐらい話してみようかなと思います。良かったことは、もともとね当店はオンライン限定のお店だったので、まず人の顔が見えるっていうのがとても良かったです。もうありきたりなね回答だとは思うんですけど、やっぱなんかオンラインだとあんまりこう信頼関係ってどうやって築いたらいいんだろうとか、お客さん不安じゃないかなって思って、こういろいろ試作とか試してみるんですけど、なかなかそれがこう信頼関係の構築につながってるのかとか、あまりこう実感が湧かなかったので、実店舗で顔を見てね話せるっていうのは結構ありがたいなって思ってます。お店にね来てくださるお客様は前から動画見てますとかインスタグラムフォローしてますって言って、遠方から来てくださるお客様がとっても多いです。今までで一番遠いところだとアメリカのねから来てくださった方がいらっしゃいました。日本にもちろん一時帰国の予定があって、で寄ってくださったっていう感じなんですけど、であと近所の方もね最近徐々にこここんなお店やってるんですねみたいな感じで気軽に入っていただくことが増えて、なんかこうコミュニティっていうか人の輪の中に入れたというか作れたというか、そういうのを実感として持っています。文房具好きのね輪とか仕事頑張るぞーのなんか輪があるのかなと思います。で想定と違ったなーっていうところで言うと、ぶっちゃけた話で言うと利益を出すのはすごく難しいなと思いました。きっとねこの雑談聞いてくださってる方の中にいずれ文房具屋をやりたいっていう方が多いかなと思うので、ちょっと厳しい現実っていう感じで話せたらなと思うんですけど、文房具を売るにあたって、自分でこう作って自分で値付けをして販売するとかっていう場合は話は別なんですが、当店のようにね多くの商品をメーカーさんから仕入れてる場合は、仕入れ値っていうものがあるので、それがやっぱ
なんだろうな、ロフトとか東急ハンズとかだとたくさん仕入れる分1個あたりのお値段を下げてもらえたりするんですけど、まあ、うちのお店とかはちっちゃいので結構高い値段で仕入れるしかないっていうのもあって、利益率みたいなのはあんまりよろしくないのかなとは思っています。なので、まあ、元からねお店でこう売上をバンバン立てていこうみたいな感じでやったわけではなくて、オンライン出荷のね倉庫の場所として、あとはまあ全国にきっといらっしゃるんであろうフォロワーの皆さんとかオンラインショップの利用者の方が福岡に来た時にこう実際にコミュニケーション取れる場として機能したらいいなと思っていたので、その目的にはねしっかりなんだろう叶った場所にはなってるんですけど、実際問題やっぱ場所を借り続けるとかそういう活動をし続けるには利益が必要なわけで、まあそれをこの実店舗で出すっていうのはやっぱ難しいことだったんだなと、想像以上にね難しかったなと思ってます。まあそれをねなんとかするのが仕事だと思うので、こう社会に対してねなんか利益じゃないけどメリットを提供して、なんとかうちの存在価値みたいなのが今後も認められたらいいなと思っております。はい、重めのお店の話でした。今作業はですね、角材をさっき切った有孔ボードの幅と揃えて切る作業をしています。有孔ボードは立てかける、なんだろうな、重機にする予定で、そこにこう本とかサンプル品を置きたいので、そのストッパーをね今作っています。話がね飛び飛びで申し訳ないんですが、今日はこんな感じの行ったり来たりする感じになると思いますが、文房具屋運営の方に戻りまして、ぜひね実店舗でなんかこんなことしたら楽しいんじゃないかとか、そういうなんかこう文房具屋として、うちがね文房具屋としてこう皆様に何か提供できることがあればぜひやっていきたいなと思ってるので、アイディアがあったらぜひコメントで教えてください。ちなみにね1ヶ月ぐらい前の動画の雑談コーナーかどっかでちらっと言った実店舗で文房具好きで集まるイベントをやりたいっていうのは、コメントとかね DM でも反応もらってまして、やろうと思っております。ちょっとその後からねバタバタとしていて全然実行できてないんですけど、まあ店舗の2周年記念なのか何なのかわかんないけど、どっかのタイミングでできればなと思ってタイミングを模索しておりますので、ぜひその際はご参加いただけると嬉しいです。で、作業は室内に戻りまして、今切った木材とかの端っこがねジャギジャギしてますので、サンドペーパーで削って柔らかくしていきます。特にねこの今作ろうとしてる重機がサンプルを置いたりとかね、こうお客様が手を伸ばすことが多い重機になる予定なので、木がねこう飛び出てたりとかすると、まあ、危ないっていうのもあるし、サンプル品もね傷ついちゃったりとかもすると思うので、しっかりと毛羽立ち、なんて言うんだろう、あれささくれみたいなやつをきれいに削り落としていきます。そしたら材料がね全部一通り下準備ができたので、そのサンプルとかを乗っけるための棚受け？受け棚？受け皿？みたいなのを作っていきます。このね、細い角材は100均で買った木で、なんかすごいね、軽くて柔らかいので、多分ネジとか釘とかは耐えられないんじゃないかなと思うので、強力な両面テープで貼り合わせて、L 字型みたいなね、形を作っていきます。多分ボンドとかでもね問題なくくっつくかなと思うんですけど、私めちゃめちゃせっかちでもうなんか待ってられないので、両面テープか瞬間接着剤を主に使って DIY していきます。一回だけネジをギュインってやる なんていうのインパクトドライバーみたいなのが出てきますが、それ以外はテープと接着剤でくっつけていきます。で、今回一番のDIY ポイントです。この蝶使いをね
有効ボードの短編の方に取り付けていきます。今作ってるのがイベント出展用の重機なので、絶対にね持ち運ぶことになるんですよ。なのでなるべくこう重機もコンパクトに持ち運びたいので、これもね長使いで半分に折りたたんだ状態で持ち運べるようにしていきます。ちなみに今週末9月17日の文具マーケットでは、キャリーケースだけだとねちょっとに荷物じゃなくて重機と商品が入りきらなかったので、事前に会場に商品を送っています。で、私実家が神奈川県のねすごい田舎のど田舎の方なんですけど、今回イベントに行く前に実家に寄る予定があるので、一部のね商品は発注の仕入れ先を実家の住所に切り替えてもらって、そっちにも送ってもらってるので実家でピックアップしていきます。なんか結構移動が多いので大丈夫かなって今からすごい心配なんですけど、多分初めましてでイベントね会う方多いかなと思うんですけど、もうなんかもしかしたらもうヘロヘロの私が立ってるかなと思います。不機嫌なわけじゃなくてもうヘロヘロなだけなので、気にせず話しかけていただければと思います。では取り付け作業中に何話そうかな。よく聞かれること、よく聞かれるのはインスタグラムのフォロワーさんがね当店結構多いんですよ。9万人かな言っていて、でなんでこんなに多いんですかってそういえば聞かれるなと思ったので、それについてもちょっと話していこうかなと思います。たくさんの方に見ていただけるようになった一番の理由っていうのは、私がこう仕組んでどうこうしたっていうよりは、まあ運に近いのかなと思ってます。あまり参考にならない回答で申し訳ないんですけど、まあ、具体的に言うと文房具屋をやろうって決めて文房具の投稿紹介をねしていくんですけど、まあ、どうしても最初は文房具の取り扱い数も少なくて投稿できる内容もね限られてるんですが、気持ち的にはこう毎日でもねアップしてたくさんの方に見つけてほしいっていう気持ちがあったので、じゃあ何が投稿できるかってなった時に、その文房具の使い方とか仕事に役立て方とか、あと私が実際こう仕事で困っていること、または解決したこと、あとはまあすごいなって感銘を受けたこととかね、先輩のできる、仕事ができる先輩の行動を見てこう感動したこととか、そういうのだったらシェアできるなと思ったので、文房具プラスお仕事系の投稿もしていました。私としてはこうなんだろうな、仕事に役立つ文房具って目打ってるので、大きくそのこのコンテンツを必要としてくれる人にズレはないんじゃないかなとは思ってて、なんか仕事に役立つ文房具って言ってるのに、なんだろうな、手帳のデコり方を紹介とかだとちょっとズレがあるのかなとは思うんだけど、仕事に使えるまあ、議事録の取り方項目とかね、そういうのだったらそんなずれないんじゃないかなと思って投稿していました。でそれをねたまたまなんかそういうビジネス系のアカウントの方がね見つけてくださって拡散してくれたんですよ、リポストとかでね。でビジネス系のアカウントの元のフォロワーさんたちが結構当店の投稿を見に来てくれて、でフォローしてくれたっていうのが最初フォロワーさんがたくさん増えた一つの理由かなと思っています。なのでね、狙いは全然毎日投稿したいなんかないかな、私ができる発信内容はこれだと思ってやったやつがたまたまこういい感じにね拡散されやすいコンテンツだったっていうラッキーな理由でした。でフォロワーさんがたくさんこう増えていってくださると、その
なんだろうな、ビジネス系の投稿が見たい人と文房具の投稿が見たい人っていう比率がね、いろいろこう変わってきて、初期はそのビジネス系のアカウントから流れてきてくださった方たちが多かったので仕事の投稿が多かったんですけど、途中からね、文房具の投稿を楽しみにしてくださってる方の方が多くなってきたのかなみたいなのがあったりして、投稿内容を調整してみたりとかいろいろしていました。あとはなんだろうな、フォロワーさんが多い理由、まあ文房具のポテンシャルなのかなっていうのはやっぱありますよね。他のね、文房具アカウントさんも結構何万人もフォロワーさん持ってて、で、なんか文具女子博とかもすごい盛り上がってて、なんか文房具好きの方たちの一体感みたいなのを感じるので、なんかすごいそこの輪に入れたのはラッキーだったなと、これもはたまたラッキーなんですけど、まあ、なんか物事がねうまくいく時っていうのはなんかそういうラッキーの連続というか、なんかどんどんうまくいくなみたいな連鎖みたいなのを感じることが多い気がするので、もしねなんか始めたことがうまくいかないなって思ってる方は、違うことをねまた新たに始めてみたらいいんじゃないかなと思ってて、私のねこの文房具のお店を開く前もなんか結構いろいろ違うことを投稿してるアカウントを実はいくつか持ってました。家事とかインテリアとか、それこそ仕事のノウハウだけを投稿してるアカウントとかも実はあったりしたんですけど、なんかどれもねそのなんだろう、自分が思うようなコミュニティの輪みたいなのができなくて、つながりもねできなくて、なんか上げてるだけで悲しいなって思ってた時期があったので、いろいろなことをやった結果、たまたま文房具がまあすごい最近盛り上がってるよねっていうのと、文房具かける仕事っていうところが、まあ、拡散されやすかったっていうのがあるのかなと思っています。で、倒れないようにくくりつけることができたので、最初の方に作ってたL 字のストッパーの部分を今度は瞬間接着剤で貼り付けていきます。載せたいのはだいたい A5 サイズと B6 サイズのノートとか本とかなので、まあ、A5 サイズがね乗る感じでちょっと高さを調整してやっていきます。2段組ぐらいにしようかなと思ってます。で、実際ね、このサンプルとかを置かなかったりするときは、裏面を使って、普通に有効ボードとして使えるので、結構なかなか便利なものができたんじゃないかなと思ってます。文房具屋始めて一番上がったスキルって多分 DIY 力な気がしてます。続いて、このマルチフリーラックっていうのを組み立ててみます。一応ね、組み立てたり、解体したりが、ネジとか関係なく、その、木に刺さってるね、パーツだけでなんとかなるよっていう商品です。で、これ、縦に積んでますが、横並びで使いたいなぁと思って買いました。これも組み立てに時間がかかるので、雑談でもしようかなと思います。文房具屋を運営して、オンラインショップだともう3年かな。で、実店舗が2年経つんですが、まあそろそろまた新しいことをやりたいなぁと思い始めていて、それがですね、文房具に関わることなんですけど、日本の文房具をもっと海外の人に知ってほしいっていうのと、その逆で海外の文房具をもっと日本の人に知ってほしいっていう2つが、今のところね、すごい興味あるところかなと思ってます。コロナがね落ち着いて去年今年と海外旅行に実は行ってるんですけど、海外行っても文房具屋巡ってるんですけど、やっぱ海外の文房具屋さんの商品ってデザインとかすごい可愛いんですよ。もうめっちゃツボだなみたいなやつがたくさんあって、ただ大きいものとかはね持って帰ってこれないので見るだけなんですけど、なんかもっと日本にもこういうのあったらいいのにとか、日本のメーカーさんがこれを日本の品質で作ってくれたらどんなにいいかって思うものとかがね結構あって、なんかそのきっかけになるじゃないけど、
当店がね、あの海外の文房具をもともとこう国内にたくさん魅力を紹介して、それがこういいよねっていう雰囲気になって、日本国内でもたくさん手に入るような流れになんないかなみたいなのをちょっと思ってたりします。でその逆で、その海外の方とかがあの日本の文房具をね褒めてるのをよく耳にすることがありまして、でもやっぱ説明書がね日本語だったりとか、まあ、ニッチなねメーカーさんのものはあのそもそも海外に出てなかったりとかするので、こうまだまだその知られてないポテンシャルみたいな、日本の文房具のポテンシャルがあるのにな、もったいないなって思うことが結構多くて、でまあインスタグラムのね投稿を海外向けにやってみるとか、あの2年ぐらい前にチャレンジして挫折してるやつとかがあるんですけど、まあ、そういうの復活してみたりとか、なんか海外向けにこう何か取り組みができないかなと日々情報を収集してるところです。まあ、大体ね調べて行き当たるのはあの関税、税関かな、がなんかちょっと難しそうだなっていう感じで、やっぱね海外に物を輸出するとかっていうのはね難しいのかなとか思うんですけど、まあ別にうちの商品うちがこう売らなくたっていいので、こう紹介だけでもできればなとは思うので、この文房具っていう単体じゃなくてどう使うかみたいなところも合わせて日本の文房具の魅力を発信、今度は海外に向けてできればなと思っております。ぜひね、なんか私こういうスキル持ってます、ぜひ面白い取り組みできそうじゃないですかみたいなのがあったらコメントとかね DM ください。で問題の棚作りが結構苦戦してるんですけど、どうやらね一番上の段はあのいい感じに4本の足で立つんですが、2段目以降はそのなんだろうな、仕組み上ねあの足を差し込んだだけじゃ立たなくて、上の段と結合させないと立たないということが分かったので、2段目と3段目をくっつけた状態で立たせることにします。ではここまで作ったものを使って、ディスプレイをね組んでみようと思います。イベントの、机が90センチ ×90 センチなので、このお店にある机はね80センチだったかな、奥行きが、まあ、ほぼほぼ一緒ということで、幅だけ90ちゃんと合わせてやっていきます。こういうなんかクリエイティブなこと、あの自分のこうセンスを使う時ってなんかやっぱ日頃何を見てるかとか、何を感じてるかとか、どういう情報をキャッチアップしてるのかっていうのでセンスって変わってくるなと思ってて、自分がね好きだと思うものをしっかりあの観察しておかないと、こうイメージがね湧かないというか、手の仕事道具店っぽいディスプレイってなんだって頭をねたくさん抱えてしまったので、なんかもうちょっとこうデザインとかにねアンテナ張っていきたいなと思って言いました。はい、天の仕事道具店は最初はね韓国系のなんか色味が柔らかくて機能的な文房具とかね、韓国文房具多いんですけど、そういうのに憧れてたんですけど、最近はね北欧系もやっぱ好きだし、あんまり統一感なくなってきちゃってて、うん、うちらしいデザインとか雰囲気とかっていうのはどうやったら出るんだろうなと悩んでおります。画面見てねちょっと伝わるかなと思うんですけど、一応あの方眼、緑の方眼っていうのがトレードマークにしようって決めて、ところどころあしらってます。オンラインショップもね一生懸命あのコードをいじって、サイトの背景に緑色の方眼を引いてあるので、もしオンラインショップ見たことない方いたらぜひ覗きに来てください。ちょっとね洋服はやりすぎだなと思ったんですけど、でもなんかカフェもあるのでねエプロンして接客してるんですが、エプロンしちゃうと見えるのがこの袖部分ぐらいなので、なんかそこで色出そうと思うと、まあ方眼チェックのこのシャツめっちゃいいじゃんと思って見つけてすぐ買っちゃったんですね。
なんか自分だけのセンスだと不安なので、ぜひ皆さんこれもちょっと教えていただきたいんですけど、こういうサイト好きだよとか、この文房具屋さん好きなんだよねとかっていうところがあったら、ぜひリンクとかお名前をコメントでください。勉強しにね、じっくり見てきます。はい、試行錯誤してるうちにちょっと日が暮れてきてしまったので、店内の電気つけました。色味変わっちゃったんですけど同じ日です。まあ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 、でも様になったんじゃないかな、見やすいような気がするので、一旦ディスプレイはこんな感じかなと思います。ただなんか遊び心みたいなのがちょっと足んないので、ポップを作ってみたりとか、あと天のね人形とか作りたいなと思ってたので、最後天の人形作りだけハイライトで紹介して動画終わろうかなと思います。何年ぶりかの紙粘土、こちら100均で買いました。粘土ってもはやどうやるんだっけってちょっと戸惑いながら始めたんですが、なんか練ったりはしないですよね。練らずにとりあえず丸めて、天の頭と体とざっくり粘土を分けていきます。で耳作ったり足作って取り付けて、こう外れないようにね、馴染ませていきます。ちょっと粘土作業がこのカメラ越しだと、私のコンタクト入れてるんですけど禁止で何も見えないので、カメラ止めて集中して作業していこうと思います。なんかドラえもんかキティちゃんにしか見えませんが、一応形は完成しました。これで乾かしていこうと思います。丸2日ほど乾かして、その間にヤスリを当てたりとかね、水で濡らして慣らしてみたりとかして、多少滑らかになったドラえもんかキティちゃんみたいなやつがこいつです。こいつに色を塗っていきます。色塗りシーンもね、あんま映えないので、これもスキップしていきますね。私がお店でつけてるエプロンを書き加えてみました。粘土でね、別で作ってた目とひげも貼り付けてみました。だいぶ目ん玉が飛び出しちゃってますが、可愛くできたんじゃないかなと思います。最後に鼻塗って口をつけて、これ一応ね、招き猫の手をしてるんですよね。右がね、手がこう招いてると思うんですけど、招き猫って確か小判持ってたなと思って、小判代わりにちっちゃい鉛筆を持たせて完成です。これでイベントがきっと大成功間違いなしなんじゃないかなと思います。もしね、ぜひ17日東京いて、特に何もやることなくて暇で暑いから外出たくないよみたいな人いたら、浅草橋のヒューリックホールで文具マーケットやってますので、当日券もねあるので、ぜひ遊びに来てください。イベントの様子とか、あとイベントでもちろん私もねちょっと買い物しようと思ってるので、買ったものとかは来週か再来週の動画でね、また改めて紹介しようと思います。ここまで聞いてくださってる方がいるのかちょっと不安なんですけど、今いらっしゃいましたら本当に最後まで聞いていただきありがとうございます。引き続きね、当店とこの未熟な私をどうぞどうぞよろしくお願いします。ではでは、またねー。